日本のルール守りたくない、文化守りたくない、どうでもいいと思ったら日本から離れてください。こんにちは、京都のフランス人ライオンです。みんな元気？川口いいやね。もう何年前から毎回その川口の話も出てるし、外国人すごく多いで、外国人について川口にトラブル多いっていうニュースはたくさん見てるで、自分の YouTube のコメントの中でも結構何回もその川口についてちょっと話してってあったんで、なんでそうなってるをそんなにわからなかった、いろいろ確認して、お互いのところでいろいろ見て、数字もちょっと見て、今日はちょっとその話したいと思います。昨日か一昨日で川口でなんか爆発なってて、でその時は外国人、中国人だったかな、それもすごいびっくりして、ちょっと今日はまとめて話したいと思います。お願いします。10年間以上もう日本で住んでる、フランス人私んで、文化についてとかその京都について、フランスについて、外国人についてを、まあ、いろんな動画をアップしてるんで、もしよかったらぜひみんな登録して、嬉しいです。お願いします。一旦最初は爆発事件ですね。見たところでその、中国人だった、もうビデオを見てすごい結構ショック、強いな爆発だって。40代な中国人があそこに住んでて、で自分の家なんかで、自分のマンションなんかでは、ガスを、たっぷりなんか開けて、自殺しようにしたって言ってた。でやっぱりやめようにして、窓をちょっと開けて空気きれいしてから、外バルコニーテラスの方に行ってタバコ吸おうって思ったら爆発だったって言ってた。でも今から多分警察、そう言ってることを全部多分確認していくで、本当にそれかどうかを多分になるんで、そうなってるなってなくても、完全にそれはまあダメと思いますね。もう自殺する人はいると思うな。それはもうまだ別重たい話と思うけど、自殺してもその他の人に迷惑かけないようにとかをまあ本当にしてほしいけど、まあ、そこらちょっと難しい話ですね。けど、まあ、ビールね、住んでた人たちはすごいかわいそうって思った。ダメージはもう結構もあったし、その周りみんなもう避難しなあかんだって、みんなその家からそのマンションからも出なあかんなってて、他のところ行って戻ってたらなんかいろいろ壊れてたし、もう使えないとか物も出たし、車もなんか仕事使ってる車もなんかいろいろ当たってて、それなんかその車使えないになってしまうとかで、どうせばいいわからないとか困ってた人もいてたし、まあすごいいろんな人に迷惑かけるっていうアクションですね。まあそれはまあちょっと本当にもう昨日の話だったから、そのこれからのニュースで結論、結局どうなったをちょっと見たい。で川口についてですね、まあそれもさっき川口やったけど、その川口のその外国人コミュニティトラブルの中では、そのクルド人をの問題ニュースは多いで、いろんなニュースとか見てたら、クルド人からのそういうクルド人と川口に住んでる人たちとなんか話みたいのなんか動画あって、それちょっと見て、その話の中では、そのまあ日本人側、中国人はそのすごいコミュニティ、大きいコミュニティになってて、川口の中では、たくさんみんな一緒にいて、で一緒に結構住むんですね。日本人と混ぜていこうじゃなくて、その結構その中国人のコミュニティの中で、生活してる。で普通で、どこでも歩いてもそのグループ、みんなはその一人一人じゃなくてグループで動いて、うるさいくてその周りも気にしないとか、お酒飲んで公園でそのグループでお酒飲んで大きい声でとか音楽して、まあ、迷惑、近所迷惑かけてるとか、あとコンビニの前にそのフローで座ってお酒飲んで、まあ、女性にお声かけるとか、酔っ払って遊んでるとかで、その、まあ、住んでる周りの人たちはちょっと怖いっていうところもあって、あとはその危ない運転を結構、それも一つの問題になってるらしいです。中でその夜の中でとかも車遊びとか、まあ、普通で危ない運転とか、夜中で3時とか2時とかスピードかけて、なんかそれも SNS でアップしてなんか遊んでるとかで、あとはそのまあ問題やるとき、まあ一人はそのトラブルとかなってたらとか、まあ日本人とまあ例えば喧嘩一人やってたら、その後はグループでなんかその警察行くじゃなくて、そのグループで対応しに行くみたいを、それもっと大きい問題になってるっていうを、まあ全体でそういう話になってた。でクルド人の、まあ、トントンみたい、20年にいてた日本みたいな人はその話してて、
私たちはすごいもう頑張って仕事をしてます。もう朝5時からもうずっと頑張って仕事してるんで、私たちは頭下げて日本でその生活してる、本当に認めてほしいみたい、差別されてるもう嫌やしとか、いろいろ差別されてるとか、警察からもチェックもたくさんされてるもう嫌みたいなのかも、差別って話をなってた。で、一旦自分はその数字ちょっと見たいですね。そのどんだけ外国人川口いるのどんだけいるって思ってたよりそんなにいないですね。川口の中で 7.3% を外国人はいるらしい。川口で京都市比べたら京都は 3.8% でも本当にもうこれ京都市だけ、周りのなんかいろんなあるんじゃないですか、その宇治とか、それだったら多分もっとになると思うけど、その京都市の京都市は 3.8% だけで、川口は 7.3%。だからそんなにないけど、で、その犯罪の数字も見てたですね。ちょっと川口とかそういう犯罪についてを見てて、すごい川口は昔はすごい治安悪いだったらしい。けど、どんどん毎年はすごいマシになって、今川口、その日本のランキングの中で55番です。133人の中では1人は犯罪することになってる。まあでも他の町比べてはそんなに多くない。で、他のなんかウェブサイトを見てたら、外国人の犯罪についてをいろいろ見てたでしょ。で、見てても、多分これは川口じゃなかったですね。川口のデータ見つけなかったけど、その日本全体でそういう外国人の犯罪のデータをそんな変わってないみたい。日本人と。外国人の中ではその観光者の犯罪も多い。住んでる外国人よりはその多分観光者の方が多いですね、その犯罪こと。で、住んでるの中での外国人は、技能実習生は多かったらしい。多いらしい、全体で。多分何年前からもそういう聞いてたけど、で、技能実習生はその多分日本で来れるのために多分ローンして、そういうお金払って技能実習生のプログラムに入って日本に来て、それ日本で仕事してお金国に返すみたい、何年間で。その人たちはまあ日本に来て技能実習生はもともと給料低いですね。だからほぼお金ない、でギリギリをまあ生活してるみたい、本当にギリギリな感じでしてて、会社の変更できない技能実習生から、まあもしブラックの会社で入ってしまったら結局そのまあ逃げて、その会社からもうギリギリでお金ないでブラックで逃げちゃって、でもローンまだ国でやるから犯罪生活なんか始まるみたいっていうなんか見てた。ちょっとそれもなんかそのウェブサイトいろいろなデータとかいろんな情報あった、それもちょっと情報貼っておく、もし見たやったらまだ見てください。あ、でもあーなんかわかるなみたいなデータをなってた。そうで、これ見て、まあ、結局クルド人の犯罪のデータをそんなになかった。で、なんかその日本で犯罪のその国ごとみたいをもうちょっと出たって、クルド人は出てなかったから、そのなんかビエトナムとか中国とか、あと何だっけ？ビエトナム、中国、カンボジア、ミャンマー、インドネシア、フィリピンっていう、まあ一旦そのランキングがあるけど、その下は見えないからわかんないけど、一旦はその6の中でクルド人は出てこなかった。で、おー、だからどうしたなと思って、犯罪あると思うけど、その犯罪よりは、そのマナー、その平和を守ってない問題を大きいって思いました。で、その、まあ、中国人のその担当の話を言ってたら、私たち頭下げて日本で生活してるって言ったら、いや、そうでもないと思います。だって、頭下げて、まあ、日本のルール守って日本のマナーを守ってたら別に話にならない。クルド人は多分まあその時どうでもいいなるって思う、その普通で一般な人になるけど、一般の人になってないっていうのはそのやっぱり日本の生活合わせるじゃなくて、自分たちその自分元々の文化、自分の元々の価値観をそのままで日本で住んで問題になってると思う。日本の生活のやり方をもっとしないと結局ずっとそういう問題を起こると思うね。普通で問題やってたら、じゃあ犯罪された例えばクルド人はすごい悪いことされたと思ったら、じゃあ家族呼んで戦っていくじゃなくて警察行く、でその普通でその警察に任せる、その道で、もしかしてずるいことになってるかもしれないとか足りないと思うけど、足りない
ことあるかもしれないとか、ちょっと遅いって思ってるとか、けどこれは普通、自分でやるじゃなくてそういう道ありますね。問題やるときのどうすればいいっていうをあるんで、それはもう全体でその平和を守るのためにの道です。あと自分でグループ友達と一緒に行ってちょっとお酒飲みたいって言ったら、公園でお酒飲むじゃなくて、怖いやんそれ、なんか夜で公園でなんか、まあ、6人集めてお酒飲んで大きい声で音楽聴いて、周りいる人たちはちょっと、まあ、怖いもなるし安全を感じないし、汚いも迷惑とか周りに寝たい人たちは聞こえるかもしれんし、そうじゃなくて居酒屋とかカラオケとかそういう飲み会場所あるでしょ。自分でもなフランス人でその自分の文化の中で結構それはまあ外で飲むとか、それともその友達とか自分の家でパーティーするとか結構ある。逆にフランスでとかはその居酒屋とかそういうカラオケとかそういう人数集めてお酒飲む場所、暴れる場所をないという代わりにもうそうなってるけど、日本はそうじゃないです。日本はちゃんと居酒屋とかカラオケとかそういう飲む暴れる場所を作ってあるから使ってくださいって話ですね。それで迷惑かけない、他の人に迷惑かけない。でコンビニの前に集めて人数でお酒飲むとか、まあ、暴れるとかは普通じゃないですね。それも普通じゃない。だから周り見て日本人の生活のやり方を確認してみて、勉強して影響して自分でそういう道行ってたら問題なくなると思う。あとはその警察チェックについて、結構外国人はすごい、まあ、それ言ってるし、その警察を、私は外国人からチェックされた、ボディチェック自分も会ったことある。別に何も思わなかった、何も思わないね。フランスで自分は治安悪いところで住んでたから、週3、4回ぐらいを多分チェックされてたでしょ、何年間。自分の国の中ですごいチェックされてた。だから日本に行ってチェックされて、まあ、自分外国人も外国人なってるんで、海外行ってチェックされるは別に何も思わないと、なんていう、外国人、多分その町ですね、京都前ちょっとあったけど、その、まあ、他の町の話してもその町の中で外国人からの犯罪こと増えたってなったら、警察そのデータ見て外国人は犯罪増えてるとかあったら、じゃあ外国人もっとチェックしようって言ったら当たり前じゃない、おかしいかな、なんかそれ差別って言ったら嘘でもないと思う。効率いい普通で数字見て、なんて警察朝起きて俺は外国人嫌いわもう今日はいっぱいチェックしようじゃないと思うね。そうやったら差別、それは良くない、悪いと思うけど、気持ちでやるけど、そうじゃないと思う。そのデータ見てもらってやってるんですね。例えば京都、それ何年前やけど、京都の中でのその周りの外国人からすごい聞いてたけど、自転車持ってる人たちはすごいチェックされてたでしょ、外国人で。見てたらそういう時期でなんかレポート多かった、自転車泥棒とか、あとその外国人はちゃんと保険してないとか、自転車もらってるけど手続きしてないから泥棒、もともと泥棒自転車を気づいてないとか、まあ、その自転車についてを報告、問題報告は増えてきて、それで多分警察は自転車持ってる外国人をもっとチェックしようっていう多分結論になっただよね。俺は当たり前と思う、もう普通の数字やってそれでやるっていう。じゃあ神戸の中で、例えばね、神戸の中でトイプードルのブラックマーケットすごい増えたっていう数字出てたら、じゃあ警察は散歩してるトイプードルの人たちをもっとチェックしようっていう結論になるやん。で私はもう一緒と思う、それ全部っていうところでな。だからまあ日本で住んでる外国人たちは日本に合わせるようにしないとずっと一瞬でうまくいかないと思う。日本ではね、そのすごいまだめっちゃウェルカムな国と思うんですよ、外国人について。で自分はその、まあ、今ニュース見ていろいろ、ああなるほどってなったけど、今までそのクルド人を一人しか会ったことないですよ。すっごい人だって、こちらクルド人のイメージはすごい良かった、その人のおかげで。めっちゃもう日本で来てすごい、日本でもう仕事めっちゃ頑張って日本語勉強してマナーとかもバッチリやった、もうすごい生活普通やってて、クルド人のイメージもこういうコミュニティとかそういう悪い人のせいでちょっとまあ下がっていくし、その、まあ、その人多分すごい大変なことになってるかもしれん、生活なんかでその信用とか、もうクルド人って
言ったら、すごいちょっとかわいそうなと思った。こんなにすごいいい人頑張ってるなのに。だから、ね、本当にもっとみんな頑張って日本のマナーを守って日本のルール守って問題ならない普通で生活できます。逆になもう外国人でそのちゃんとやってる外国人はめちゃくちゃウェルカムされてるし、優しくもされてるし、住みやすいですよ普通で。もうちょっと頑張って、まあ、いつも言ってるけどな、その日本で住んでけど日本のルール守りたくない、日本の文化守りたくない、どうでもいいと思ったら日本から離れてください。自分でしたい生活の国あります、行ってください。日本はこんな感じで、こんな感じになりたくないだったら無理やり自分のやり方ね押すじゃなくて、絶対うまくいかないから、自分のやりたい生活を国、そういう国必ずありますね。まあ多分自分の国かもしれないですね、もともとけど、その国に行ってください。絶対そっちの方がいい。どうみんなそのポイントについていろいろちょっと話になってたけど、みんなどう思ってる？やっぱりそのね、そういう問題をなるためにの意見とかあればコメント中で入れて、それをみんな多分読んで勉強になるとかすぐ治れるかもしれないですね。京都のフランス人フライアンでした。みんなもしも登録してないもこの句もお願いします。でいつも見てくれてありがとうございます。また今度バイバイ。